こんにちは。ということでね、今日は松山なので、ちょっと道後温泉の方をね、案内したいと思います。まあ僕が、よく来るこの道後温泉のね、コースとでも言いましょうか。はい。で、早速ですが行ってみましょう。ここあれだよ、これアニソンバーができてるんです。ゴーゴーヒーローアニメバー。うわ、すごい広いよ、なんか。さっきのぼっちゃんチームのところで駐車場止めて、まあ、道後温泉って松山市街地からね、車で10分ぐらいなんですよ。だから、本当にね、松山にちょっと遊び来たりする道後温泉もぜひね、寄ってほしいんですね。ここは射的がありますからね、ここ。ここ射的のお父さん、結構怖いじゃないですか。その道後温泉につながる商店街、お土産屋さんが続いてます。はい、こんな感じ。チカーン、ガッド、こっちが温泉ですよね。こっち側に歩いていくと温泉なんだけど、こっち側にその市電がね走ってるんで、道後温泉まで。だから松山市から、市電に乗ってもらって、まあ、市電でも10分15分くらいかな。すごい気軽に来れるんでね。じゃあちょっと行きましょう。ちなみに、だからその僕がおすすめする芋けんぴ屋がね、こっちにある。豆腐、あった。愛媛といえばみかんです。伊予柑、天草、寛平、うまいですからね。伊予柑見てください、2個で320円、安いっす。これ都内で買おうと思ったら1個400、500円しますからね。出来たてがね、ここで作ってるでしょ。出来たてを買うことができるんですよ。で、このお店独特の油のね、袋に入れてもらって、でそのまま食べながらこう温泉に入りに行くっていうのはね、もう僕いつもやってるんですけどね、めちゃくちゃうまいです。あったかい、出来たての芋けんぴだからね、熱々のが食べれるんですよ。めっちゃうまいです。商店街があります。ここ抜けていくと道後温泉ですね。はい。で、電車、市電がね、こう走ってて、松山市街地から、道後温泉まで来てます。で、これ見て、坊ちゃん電車、行きましょう。まあ、言わずと知れた夏目漱石のね、坊ちゃんの、ゆかりの地ということで、こういった形の電車がですね、明治時代走ってます。で、今もね、一応坊ちゃん電車乗れます。で、中はね、乗ってもらうと本当に当時の作りのような形をねしてて、で中にいる車掌さんとかもね、いろいろ観光で、いろんな場所をね説明してくれたりするんですよね。で、その対応の仕方もね、もう当時の車掌さん風に演じてくれるというね、とっても面白い電車なんでね、ぜひみんな、松山行くときはこの坊ちゃん電車乗ってみてください。音も超可愛いんですよ。ほーってことね。こっちが駅です。はーい。さあ、ということで、じゃんじゃん行きましょう。
見えたねあそこに目の前にあるのが東方線です着きました。ということで今日は月曜なんでね、人がすごい少ないんでね撮影し放題になっています。ここが道後温泉です。道後温泉はね、日本で最古の湯とも言われてるぐらいすごい古い温泉なんですよ。で、伊予の国不動記というね、まあ、古事記みたいな、古文書に出てまして、それはね、スクーナヒコと大国主の神様が、四国まで来た時に急にねちょっと調子が悪くなったんで、ここの温泉に入ったらすごい元気になったんで、あまりにも元気になってもうね踊り始めたんですよ。でその踊り始めた石がねあるんですよ、あっちに。まあそんな伝説があるんでちょっとそこも行ってみたいと思います。泉質はね、まあ、僕的には普通の温泉だと思うんだけど、暑いよね結構ね、44、5度あるんじゃないかなと、で作りももう本当に明治かねそれくらいにできたまんま の作りなんで古い感じ でこう中入ると温泉だけっていうのもできるし、ちょっとここの上の方に上がって団子とかねお茶飲んだりもできるんでね、めっちゃ風情ありますよ。こっちだったかな、ここっすよね、確か。こちらは出口確かこの辺だったんだけどね工事になった。あ、そうそう、火の鳥ね、手塚治虫先生の火の鳥にもそのこの大国主の人、スクナヒコの 話が出てます。工事でちょっと見れないね、これ残念ながら。こっから見えるこれ、そうそう、ここ今ね、はい、左上にあるやつ、これが、温泉で元気になって踊りまくった岩ということでね、みんなここに来るんだけどね、はい。ちょっと工事中で残念ながら目の前までは行けません。あともう一箇所行きましょう。道後温泉とそれから愛媛は坊ちゃん列車、坊ちゃん団子ね。でお土産的にはね、あと一六タルトとかですけど、もう一個ね僕がおすすめするのはじゃこ天です。でしかもそのじゃこ天の作ってるメーカーの会社の名前が谷本かまぼこ店。ここですね、温泉から上がっていただいたらビール飲みながらここでじゃこ天を1個焼いてもらうと、焼きたてのじゃこ天が食べれるという設定になっています。さあ今日ですね、愛媛県の松山に来ています。もう愛媛県といえば鯛飯、松山といえば鯛飯ということでですね、今日はね鯛飯をねいただいています。鯛飯というのはですね、鯛ご飯なんですけれども、ただの鯛ご飯じゃないんですね。鯛とご飯と、薬味をかけてお茶を入れてお茶漬けみたいにしゃべるとめっちゃうまいんですね、これね。はい、ということで、しかもその中で一番うまいのがこのね鯛飯のねおこげ、これね、こうやってこうこすって、あ、こすってこすって、はい、こんな風にしてね、おこげを入れて食べるとうまいんです。以上、お茶漬けコーナーでした。はい、ということで以上、谷探検隊愛媛県松山市編でした。 Thank you。